で今1年ちょ、まあ、ちょっとですか経ちましたけれども、今となってはもう15件ぐらい増えちゃって、海南島は発展が早い、すごくこんな早いとこ見たことないんだって。自分もやっぱりこの海南島で、さらにその貿易とかそういう部分に仕事はもうがっちりやりたいなと思ってます。ハロー。あ、你好。あ、你的番修好了。私は日本名で、千葉秀信で、中国の名前はチェンイェ修信。いつ来たかっていうと、一番最初に海南来たのは15年前ぐらいですかね。で、まあ最初来たのは旅行でサーフィンしに来て、それで1回、2回、3回目ぐらいから山谷に、まあ波が良すぎて住み出したという、日本の仕事を全部やめて、全部もう第二の人生を海南でしようかなっていう。おめんだ電打板怎么样？很好，这个板我太喜欢了。哦。ワンニンって言ったら、サーフポイントで有名なのは、日月湾、リュウエイ湾ですね。で、そこはやっぱり冬になると一番いい波なんで、で、その隣のまたポイントもあるんですけども、まあそういうところでサーフィンには適してる場所がワンニン、一番は。それで、まあ、そうですね、その、まあずっと、海南にいたんで、いろんなことをサーフィン関係も貢献してきたんで、本当のプロショップ、サーフショップをやっぱりやりたいなっていうことで、まあここから四重バンドを選んで環境がいいっていうことと、ちゃんと管理もしっかりしてるし、まあその安全面もいいし、そういうことで将来性もあるかなっていうことで、ここからスタートしていこうっていう考えで、まあ四重バンドを選んだっていう意味があります。ここの会社最初開いた時は全然大丈夫ですね。外人だからといってそんな壁にぶち当たることはないですね。この場所は私が最初でやったのは、で今1年ちょ、まあちょっとですか経ちましたけれども、今となってはもう15件ぐらいバババババって増えちゃって、もうあっという間ですよね、増えちゃって。老舗になるんですかね、ここは。早い話が、うちはプロショップなんで、普通とちょっと違うんで、あまり教室もやってないし、まあでも、まあ、ちゃんとしたやっぱりサーファーも集まるし、お客さんからこういう板作ってくれって言えば作りますし、ちゃんとしたやつを。そういうものをうちはもう板、ウェットスーツを日本のメーカーですけども一応代理店としてやってて、でやっぱり私も板の修理もやってたんで、中身も分かるし、板のいい悪いっていうのも分かるんで、まず15年前ぐらいですか、一番最初に来た、もう何にもなかった。でもその時にはまだ何も決定してなく、貿易のことは。でも海南島は発展が早い、すごくもうどんどんビルも建って、こんな早いとこ見たことないんだって。その開発がどんどん進んでいって、もう時期に体験できて、その見れて、これはもう本当は本気でやるなって。日本にも友達いっぱい、プロサーファーいっぱいいるんで、プロサーファー今でも海南島に来たがってるんで、やっぱサーフィンの力ってすごいパワーあるんで、その世界中どこ行ってもやっぱりそのサーファーが集まるところは街は発展していくんで、そういうことになると、まあ、旅行関係も多分その旅行会社関係もいいだろうし、ここのワンニンにとってもいいだろうし、旅行者いっぱい来ればね。だからそのプロサーフも呼びたい、大会もやりたいし、そういうエキシビジョンみたいな感じをやりたいなっていう、そういうのは思ってますよ。すっごい期待はしてるし、自分もやっぱりこの海南島で、さらにその貿易とかそういう部分で仕事はもうがっちりやりたいなって思ってます。